停車インパーニホイ駅に到着です。窓から参りますアクセス特急よりも新熊谷までこの電車が先に到着します。新熊谷でアクセス特急の通過も失礼いたしました。新熊谷でアクセス特急との連絡待ち合わせがございます。ご乗車ありがとうございました。高本です。向かいの横浜の電車は京成本線、小岩、江戸川、本西、八幡本線、各駅停車、千原田駅です。3番目にただいま到着の電車は、総線各駅停車、一番井上田駅です。次は新一番窓に停まります。3番線、4番線、両線扉が閉まります。ご注意ください。扉閉まります。4番線扉が閉まります。この後の京成本線の電車は4番線から9分発各駅停車水行きです。各駅停車水行きは次の小岩で後から参ります特急の通過待ちを行います。